일본어 단어. 매일 10개씩만 외워보아요. 매일 듣고 따라하다 보면 어느새 일본어 왕초보 탈출. 구독과 좋아요는 영상을 만드는데 큰 힘이 됩니다. 복습과 예문도 익혀보아요. 자, 그럼 시작합니다. 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요.
朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유. 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스. ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피. コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차. お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침. 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유. 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스. ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피. コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차. お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침. 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유. 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요.
牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, ー、お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, ー、お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方、 저녁에 친구를 만났어요.
夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, ー、お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요.
コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶。お茶。 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝。 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼。 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方。 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校。 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室。 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生。 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳。 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース。 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー。コーヒー。 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, ー、お茶、お茶。お茶。 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝。 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼。 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方。 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校。 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室。 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生。 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳。 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース。 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー。コーヒー。 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶。お茶。 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝。 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼。 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方。 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校。 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室。 교실이 넓어요.
教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒコーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, ー、お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심, 昼、昼。昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁, 夕方、夕方。夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교, 学校、学校。学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실, 教室、教室。教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님, 先生、先生。先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유, 牛乳、牛乳。牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스, ジュース、ジュース。ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피, コーヒー、コーヒー。コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차, お茶、お茶。お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침, 朝、朝。朝、 아침에 산책했어요.
朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유. 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스. ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피. コーヒコーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차. ー、お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침. 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 우유. 牛乳、牛乳、牛乳、 우유를 마셨어요. 牛乳を飲みました。牛乳を飲みました。 주스. ジュース、ジュース、ジュース、 주스를 샀어요. ジュースを買いました。ジュースを買いました。 커피. コーヒー、コーヒー、コーヒー、 커피를 마셔요. コーヒーを飲みます。コーヒーを飲みます。 차. お茶、お茶、お茶、 따뜻한 차를 주세요. 温かいお茶をください。温かいお茶をください。 아침. 朝、朝、朝、 아침에 산책했어요. 朝に散歩しました。朝に散歩しました。 점심. 昼、昼、昼、 점심을 먹었어요. 昼ご飯を食べました。昼ご飯を食べました。 저녁. 夕方、夕方、夕方、 저녁에 친구를 만났어요. 夕方にお友達に会いました。夕方にの友達に会いました。 학교. 学校、学校、学校、 학교에 갔어요. 学校に行きました。学校に行きました。 교실. 教室、教室、教室、 교실이 넓어요. 教室が広いです。教室が広いです。 선생님. 先生、先生、先生、 선생님이 친절해요. 先生は親切です。先生は親切です。 구독. 좋아요. 부탁드려요.